日本北海道札幌市東区東カリキ、東カリキ町東ガンライトは札幌市東区にある地名である。道区内の東端に位置し、豊平川佐岸に沿って広がる。札村自動車道、国道274号、国道275号といった大きな道路に接しており、交通利便性に優れている。カリキ新河合北の地域は東カリキ町となっている。 東狩狩町の一部は、豊平川の対岸まで広がり、白石区や江別市と接している。また、東狩狩町の内狩狩新川流域一帯を指して、豊か畑と呼ぶ。元来の名は、古木があったから、実際に、狩りが飛来したから、対岸から来た民が開いたからなど小説あり、正確な由来は不明。古くは、アイヌ語で、ゆくミンたらと呼ばれていた。 1871年、陸前国東大軍場は谷村から農民21個が、対岸に入植を試みるも成功せず、そのうち19個が1873年に転居して、元内村の基礎を作った。1935年頃、佐藤という宮司が、この辺りを素晴らしい、豊かな畑にしようではないかと言って、一帯を、豊か畑と名付けた。しかし一帯は、霊炭地で、 水はけが悪かったため、苗保刑務所の囚人たちによって、手掘りの排水路、仮木新川が作られ、土地の改良に貢献することとなった。1955年3月1日、札幌村の札幌市への合併に伴い、札幌村座ざが内村となっていた一帯もすべて、同市の一部となる。1985年に住居表示の実施によって、 東カリキ城丁目式の町名が誕生し、以後も全治進行していく。1996年10月9日、東カリキ第二土地区画整理事業が告示され、大規模な再開発が始まる。ありがとうございます。